6期生9人の入校式が3日行われた。佐藤翔子、庄司遥、異常高温下での実習は決して楽ではありませんが、爽やかな汗を流し、仲間と共に和気あいあいと楽しく学んでいただきたいと思います。通じてそれぞれの夢や希望を叶えるために集まった志を共にする仲間です。私たちはたくさんの方を寄せてくださる温かい気持ちや言葉に気づき、そして感謝し、一つ一つの困難を乗り越えていけることでしょう。